皆様こんにちは。こんにちは。成田伝統芸能祭りの開催、誠におめでとうございます。私たちは熊本県山鹿市より参りました、山鹿灯籠踊り保存会のものでございます。山鹿市長を会長に観光 PR と踊りの保存継承を行っております。山鹿市は明治の芝居小屋八千代座、九州最大級の木造温泉桜湯、そして色鮮やかな壁画で有名な渋山古墳などがあり、古代から近世までの歴史ロマンあふれる町です。私たちが今頭に掲げております山鹿灯籠は手すきの和紙と糊だけで作られており、非常に軽く繊細なものです。この金灯籠の他にもお城や神社などをかたどったものがあり、国の伝統的工芸品に指定されております。今年は残念ながら中止となってしまいましたが、8月の15、16日には山鹿灯籠祭りが行われます。その起源は第12代景行天皇が山鹿にお越しの際、濃い霧が立ち込めていたため、里人が松明を持ってお出迎えしたことに由来します。現在では大宮神社に灯籠を奉納するようになり、1000人の女性による灯籠踊りが祭りの見どころとなっております。本日は3年ぶりに成田の皆様にお会いできますこと、心より楽しみにしてまいりました。これからも山鹿の伝統を共に盛り上げていけますよう精進してまいります。それでは引き続きまして、山鹿灯籠盆踊り、与那原長者口説き歌、山鹿灯籠よへほ節の3曲をご覧ください。Thank you.